様らの非力な意志など塵にしてやる。お主の言う通りじゃ。わしは小槌を救えなかった後悔を世の中の推理し、平和を願ったあの子の意志を歪めていたようじゃぜ。今さら泣き言か。一度は捨てた意志じゃが、もう一度拾う。でなければあの子に合わせる顔がないでの。目に焼き付けておけ。これが両天秤の大の木最後の陣頭じゃぜ。じいさん、限界剥離の術。